こんにちは、戸田悟です。今回はヨロボックスプロとミニ紹介します。以前ですね、インスタライブに最適なこう縦型のね製品紹介しましたが、今度横です。そうです、 YouTube の配信にも使えるんですね。要注目の製品です。スマホってね、こういう形に進化して分岐してプロっぽい製品も出てくる、楽しいじゃないですか。ということで、ぜひご注目ください。今回はヨロボックスミニとですね、ヨロボックスプロを紹介したいと思います。先日ですね、インスタ用のこういうデバイス、縦のですねデバイス紹介したんですが、今度横です。で、 YouTube にももちろん使いますということで、まあ、今回レビューしますけれども、別途次のライブ配信というか、多分この動画がアップされる頃にはそのライブ配信終わってると思うんですけれども、はい、ライブ配信でも試しに使ってみたいなと思ってるんですけれども、まあ、結局ね、これ早い話何かっていうと、これスマホとかタブレットと思えばいいんですよ。で、しかもこれがね、 YouTubeとかのライブ配信に使える専用のデバイスだと思えばいいわけです。ですから、スマホとかタブレットの将来性を見ると、こういうのが出てくるんだなっていうのがよくわかる製品なんですよね。いやいやいや、戸田さん、スマホでね、例えば iPhone でライブ配信してる人いっぱいいるじゃないって。そうなんですよ、それでいいんです。ただちょっと何かやろうとするとできないんですよ。特にね、カメラを使いたいとなると、 iPhone は外付けのカメラの入力できないじゃないですか。この製品を使うと、複数のカメラを接続して切り替えて使うといったこともできるわけですよ。つまりスイッチャー的な機能もあるというわけです。で、スマホなしでこれ単体でライブ配信ができるということで紹介していきます。ミニの方が91,960円で、今回はこの後ろにあるですね、プロの方を主役として説明します。まあ、違いはですね、画面サイズとか、それから入力できるね端子の数が違いますということで、では紹介していきましょう。はい、こちらがですね、プロ、こちらがミニですね。まあ、見ていただくとサイズ感の違いが一目瞭然ですよね。どちらを選ぶかはもうユーザーの使い方次第ですけれども、 YouTube だけではなくて、Twitch とかね、それから Zoom とか Skype、Teams にも使えるので、これを使ってですね、カメラを切り替えながら、例えば、オンライン会議をするとかね、もちろん YouTube の配信をするといった用途にも使えるのがミソなわけですよ。ミソっていう言い方もなんですけど、まあ、ポイントですね。で、そうなると、このね、端子の数、あとで詳しく端子は説明しますけれども、基本はね、こちらのプロの方で今日はね、これから説明していきますが、やっぱりね、端子の数が全然違うじゃないですか。で、そうなると、どっちが使いやすいのっていうのは、やっぱり用途にの合わせて変わってくるということになると思います。僕だったら9万円出して買うんだったら、絶対プロの方を買いますよ。14万円、差は5万円ありますけど、5万円の差より、あとでやっぱりなんか HDMI 足んないよみたいなことになった時に、ちょっとがっかりじゃないですか。どうも考える、僕だったらプロの方を買いますが、ただね、ミニってこのサイズ感が良くて、出先で頻繁にライブ配信をするような方は、逆に言うと端子が少なくてもミニの方がいいのかもしれません。はい、それではまずプロの方の重量を測ってみますね。 766g ですね。まあ、軽くはないですけど、プロ用の機器として考えると、まあ妥当ですよね。 1kg 切ってますしね、パソコンを1台持って歩くよりも全然軽いわけですよ、と考えると妥当かなと思います。続いてミニの方ですね。355g、 こちらはスマホ 1.5 台から2台分ぐらい、こちらだったらカバンに入れていつも持ち歩いてもいいですよね。で、ちなみに本体サイズが小さいと駆動時間気になりますが、ミニの方はまあ3時間ぐらいと、で、プロの方は4時間以上となっているので、まあ大体1回のライブ配信1時間とか2時間だよっていう方は足りるのかだと。で、足りない方は、まあ外付けのね、モバイルバッテリーとか使えばよろしいかなと思います。はい、それではですね、ポートの説明をしていきたいと思います。今ね、表示してるのこれ下側です。で、すいません、今回機材借りてるんですけど、ちょっと傷がかなりあって残念ですけどね、もうちょっと綺麗なの貸してほしいなと思いますけれども、まあまあまあということで、はい、で、下側には三脚に立てるネジですね、ネジ穴、それからこれ電源ボタンです。あと、これがポイントなんですけど、 SIM が入るんですよ。だからスマホとかにつながなくても、ここに SIM 入れてしまえば、はい、単体で通信ができるというのも特徴ですね。あと SD カードスロットがついてます。これがすごいんですけど、 HDMI のインですね、入力側、カメラとかをつなぐのが3個ついてるんですよ。すごいですよね。はい、で、こちらは、はい、USB ですね、これもインですね、これがついてます。それから、イーサネットですね。はい、もちろんですね、 Wi-Fi は利用できます。はい、で、こちらにはですね、これ HDMI のアウトです。ですから、ここから何かモニターにつないで大画面でチェックするといったこともできます。はい、
で、こちらタイプ C もついてますね。はい、タイプ C はこれウェブカメラ等につなぐわけですね。で、オーディオのアウト、それからオーディオのインがこことここについてますね。はい、で、こちらは充電に使ったり電源供給に使うタイプ C 端子という形になります。はい、もう端子もりもりですよね。パソコン顔曲げ専用機器はやっぱりすごいですね。はい、ミニの端子も一応紹介しておきます。まあ一緒ですね、 SD カードと SIM ですね、それから三脚のネジと。はい、でこちら側がですね、まあメインで使う端子になりますけど、 HDMI のインと USB ですね、それから HDMI のアウトと有線 LAN ということで、カメラはですね HDMI と USB の切り替えぐらいという形になりますね。で、マイクのインですね、それからマイクのアウト、それから充電用の、USB 端子となってます。はい、それではですね実際にちょっといろいろと使っていきたいと思うんですけれども、はい、こちらをですねタップすると、まあこういうふうにですねいろいろとセッティングができます。はい、でこちらでもうすでにつないでありますけど Wi-Fi に接続ねしました。もちろんね LTE とかにつないでもいいわけですけれども、今回はね Wi-Fi でつなぎます。はい、で YouTube のアカウントもね今もう戸田悟って出てますけれども作成しております。で残念ながら日本語ないんですよ現状ではね。アップデートで来るのかな、ないですね、僕が使ってる段階ではないです。はい、でカメラをつないでいきます。まずですねこのウェブカメラを1台接続しました。はい、接続しました。はい、でですね新しい、ライブを始めます。はい、では今回はテストとしたいと思います。はい、はい、で今これですね。はい、はい、で今ですねもうすでにこれつないだカメラが映ってますね。このカメラ、はい、映ってますよね。はい、せっかくですからちょっとこのカメラはですね三脚につないであげようと思います。このウェブカメラね、これね普通に仕事で使ってるウェブカメラですけども、画質ねこのデバイスでつなぐとめっちゃいいですね。 1080p 上にね 1080p って出てますけど、はい、このウェブカメラでもうオンラインのね、ライブ配信がしちゃおうと思いますので、まあこんな感じ、こんな感じ、もうちょっと正面からいこうかな。吉成さん映っちゃってもいいかな、もうしょうがないよね。はい、髪型も整えてスタートしますみたいなこんな感じ、はい、でこんな感じでいきますけど、はい、今ね1個のカメラじゃないですか。でこれだけじゃつまらないので、今度ねこういうコンデジですね、こいつをですねつないでみたいと思います。はい、ではですねこのカメラは HDMI でつなげられるカメラ、まあカメラつなげられるの多いですけれども、はい、するとですね、はい、来ましたね今ねこのカメラですね。はい、まあ同じ絵撮ってもしょうがないんですけど、まあできることが今回分かればいいやっていうことで、こんな感じでもねつまんないから、まあ、こうやって撮っておきますか。はい、こんな感じでできます。でカメラ切り替えるとこんな感じ、こんな感じ、こうやって切り替えられます。はい、じゃあこれこの箱でもねせっかくだからこうやって撮っておきます。こうやってね今回はこの製品をレビューしますみたいな形で切り替えて使えるわけですよ。なかなか楽しいじゃないですか。はい、でこれ Go Live で配信ができちゃうということなんですよ。カメラ2台の切り替えだけでも結構めんどくさいですよね。これができるのがね非常にいいですね。はい、でこのねオーバーレイで例えばいろいろなカウントダウンタイマーとかね、例えばこれしますと、これでこっちがいいかな。で、はい、でこのカウントダウンタイマーを、はい、スタートすると、はい、あと何秒でどうのこうのみたいなこともできちゃうわけですよ。はい、で、はい、こんな形でね画面を大きくすることも可能です。はい、はい、でここにですねテキストを入れることもできるんですね。ですから例えばここにこのねテキスト、ここに例えば戸田ですみたいな、はい、でここに、これがねレイヤーの名前ですね、戸田ですっていうので、ここに戸田ですよと入れました。はい、上に出るわけですね。はい、でこれで、はい、これは上に出ますよね。でさらに、今度はね下に入れましょうかね。下にこれがいいかな。はい、これがです。これまあ同じになっちゃいましたけど、はい、でこれで今ですねこれを入れ押すとほら下に戸田ですよって出てくるじゃないですか。でこいつにすると上に戸田ですよ、こっちをやめて上だけ出すみたいな。で例えばこれずっとね自分のチャンネルのリンクをここに出しておくとか、まあなんかいろいろと使えるわけですよ。
これね、やるだけでも結構めんどくさい。で、カメラの切り替えとかなかなかね、大変なんですけど、カメラをね、切り替えながらこうやってね、上下にこのテキストを出しながらみたいなことも簡単にできます。はい。なので、これライブ配信する人、これ出先でこの仕組みができちゃうっていうのが非常に便利なところなんですよね。で、僕のチャンネルでもちょっとね、この製品を使ってライブ配信をしてみようと思ってます。はい。カメラをね、こうやって切り替えながら。はい、で皆さんの反響も知りたいと思ってるので、もうちょっとちゃんと環境を整えて、カメラとかもねちゃんとセッティングして、僕のねいつもライブ配信してるスペースでこいつを使ってですね、ちょっとねライブ配信もお届けしたいなと思ってますので、まあ、よければねぜひそちらもご覧いただきたいなと思っております。ということで、ヨーロボックスプロとですねミニを紹介いたしました。まあ、スマートフォンの未来が感じられる製品として前回縦型のモデルをね取り上げたんですが、今回 YouTube に、実はこれ僕知らなかっただけでだいぶ前から出てるわけですけれども、はい、YouTube 等に適した横型、こっちのがねニーズは多そうですよね。僕もね買うんだったらこっちかなと思ってますけれども、はい、最後に点数で評価していきたいんですが、使い勝手もいいですし、ライブ配信もね一回ちょっとやってみたいなと思ってるんですけれども、この週末にでもね、この週末ってすいません、動画見ていただいてからの週末じゃなくて収録してからの週末なんで、すいません、すでにライブ配信終わってると思うんですけれども、はい、そのライブ配信実際にやる前の点数、テストでしかね、つけてない点数ですけれども、僕は62点をつけたいと思います。かなりね高得点なんですが、実はやっぱりちょっとモデルが古いのか、 CPU がですねクアルコムの660っていうことで、やっぱりね前回取り上げた縦バージョンは800万台なんですよ。で、600万台に今から10何万円とかね9万円出すのはちょっと厳しいかなと。アップグレードした CPU をですね、アップグレードしてこれから5年ぐらい使えるものを、快適にですね使えるものを出していただけたらなというふうに熱望しております。以上、ヨーロボックスのプロとミニ紹介しました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。またメンバーシップもスタートしておりますので、ぜひ応援よろしくお願いします。このメンバーシップに加入いただきますと、戸田悟ファンクラブというのがあるんですが、そちらに無料でご招待します。で、戸田悟ファンクラブでは毎月抽選でですね、いろいろな製品、パソコンとかね、充電器とかモニターとか月によって変わりますけれども、プレゼントしておりますので、ふるってご参加ください。またですね、セカンドチャンネル、ビジネスチャンネルも運営しておりますし、さらに最近 Chromebook チャンネルも始めましたので、ぜひぜひご覧ください。お待ちしております。